はい、こんにちは、レンです。今回は6畳一間をどんだけおしゃれにできるのかっていう、企画かなをやっていくんですけど、僕の今住んでる部屋が 1K、 6畳なんですよ。もうすんごい狭い。住んだことある人わかると思うけど、6畳ってマジでベッド置いて、テーブル置いて、テレビ置いて、なんだなってとかやってたらスペースほとんどなくなっちゃうの。だからその広さでどんだけこうおしゃれにできるのっていう、でどんだけやれんのっていう企画ですね。で、まあ、部屋のテーマとしてはインダストリアルが、まあ、僕のこれからあの部屋を改造していく上でテーマとなる、ものです。インダストリアルっていうのはね、工業的みたいな、無機質みたいな、なんかそんなイメージ。まあインダストリアルで作っていくの。して今回机を買いました。でそれが届いたので、まあ紹介して作って組み立ててね、やっていこうと思います。今回机を買わさせていただいたのがミルズさんっていうメタリックファニチャー、メタリックの家具を作ってる会社さんなんですよね。まあ、僕インスタでバーってこう見てて、よく広告出てくるじゃない最近、よくわかんない広告バーって出てくるんだけど、そこでねピッて出てきてミルズさんの広告が、もう何あのさ、ビビビってよく言うじゃん、なんかあこの人と結婚するなビビビみたいな、なんかそのそれに近しいものを感じたビビビってなって、で早速さ、なんかショールームがあるらしくてお邪魔しに行ったのね。で作ってる人とかともさ喋らせていただいて、すんごいかっこよかったから、もうじゃあ買わせていただきます、そこで買ったんだけど、何がそのミルズさんの何がいいかって、あのねフルオーダーできるんですよ。この足の長さとか天板のこの規格とかね、もう全部フルオーダーメイドで作ってくれる。だ僕も今回部屋のどこに置くとかいろいろ決めて、こうサイズを測ってね買いました。で届きました。で、まあ、早速作ってみたいと思います。はい、これがもう届いたまんまですね。こんな感じで届きました。これは自分で組み立てる式だね。結構もう単純だから、もうちゃちゃっと組み立てられると思うんで、まあ早速開けてってみます。はい、まずこれが足ですね。結構重たいわ。今回そのミルズさんの基本で使われてる材料がメインはステンレスで、でもう一個が黒非鉄っていうのかな、ちょっと黒ずんだスチールで、僕今回はそのスチールの方で、そっちの方ちょっと安いのよ。ちょっとステンレスだとあのピカピカすぎて、その俺が持ってるインダストリアル感にちょっと合わないかなと思ったんで、今回はスチールで頼みました。はい、これが開封したやつだね。足4本と天板と、あとこの角っちょのところにこの足と天板をくっつけるやつと、あとネジ。とりあえず一回作ってってみます。はい、できました。ではちょっとディティールを見ていきましょう。
かがでしたでしょうか。めちゃくちゃかっこいいよな。めちゃくちゃかっこいいわ。イメージ通りの仕上がりですね。でその天板もね、なんかやっぱこう工業製品とかさ、だからこう表情っていうのかな、もう違うのよ。でうちに届いたやつはなんかこう燃やした跡っていうかさ、虹色みたいなこうってこうなんかグラデーションみたいなじゃん。それがこう流れてたりしてね、それもそれでかっこいいなみたいな。なんか普通だったらこれ不良品とか言われるかもしんないけど、それはね野暮だね。いやめちゃめちゃかっこいいマジで。で今回特にこう気に入った点っていうのがあって、これこのネジ、このネジがねすごいかっこよくて、で何がそんネジの何がいいのよみたいな思う人もいると思うんだけど、プラスとマイナスのネジがあると思うんですけど、歴史的にねマイナスの方が古いのよ。ほんででもプラスの方が便利じゃねっつって、シェア率がもう逆転しちゃったね。このマイナスのネジの方が歴史があるから、何クラシカルっていうか、バイクとか時計とか家具とかヴィンテージもののなんか工業製品とかはマイナスのネジが今でも使われてたりするんだよね。そこを分かって多分こうマイナスにしてると思うんだけど、そこの何細かいところまで考え抜いてるというか凝ってる感じ、もう男心をくすぐるどころかバーンぶん殴られる感じよね。最高ですわ。で今回買ったのがサイズがこの天板の横が 1m で、縦が 60cm で、足の長さが 76cm です。で天板が 12,000円で、足が4本で 8,000円で、送料1080円で合計 22,680 円でした。安いよね。このクオリティで 22,680 円ですよ。これ買いでしょうよ。ただよ、もう。次が、椅子がねえのよ。だから次は椅子を買って、それをまた紹介していきたいなと思います。そんなわけで、いや、いい買い物でしたね。またちょっとね、ミルズさんが、なんかまた新しくお引っ越しして、リニューアルするみたいな連絡が来てたので、それリニューアルしたらね、ちょっとショールームもカメラ抱えてちょっと行こうかなと思ってます。皆さんにも紹介できたらなと思うんでね。すんごいかっこいいから一旦見てみ、一旦。ってわけで今回は終わりです。バイバイ。